タケシャンマンです。今日もこれから10分トレーニングをやっていきます。通常は火曜日と金曜日に動画っていうのをアップしてるんですけども、今いろんな道場でオンライン始まりましたけども、やっぱりオンラインとかで対応できてね、できない道場とかもあるので、今日当分の間ですね、カーキン、あと日曜日にこういった10分トレーニングみたいな感じで皆さんがですね、ストレス解消できればいいかなと思ってやっていこうと思います。で、まあこれからやるのは本当に千葉道場で実際に教えてる感覚で行きますので、ね、もう自分と一緒にもう体を動かしてください。それでは、ね、始めてみます。それでは一緒にやっていきますね。まあ、10分トレーニングっていうか10分稽古ですね。もう一緒にやっていきますからね。一緒に動かしてください。で、まず、これはもう上段支部では当たり前の動きなんですけど、こういう動きです。ヒューって、ヒューって、ね。こういう動きですね。この動きなんですけど、結構みんなできないので、ね、やっていきます。で、相手の、基本的に相手の攻撃っていうのは、まず直進空手の戦いでは、首から下、で、このラインですね。で、この四角の間に攻撃が飛んできます。なので、基本的にはここを、なんとかできればいいです。あとは蹴りに対して、まあ、蹴りはちょっと上なんで、ここですね、ここですね。まあ、パンチ、顔にパンチ飛んでくるんだったら、こういう感じでもいいですけど、ね、まあ、今、顔はなしとして、蹴りが来ます。ね、それを、まあ、こっちですね。スッスッ。この感じですね。この感じになります。では、これをどうやるかっていうと、みんな本当うまくできないんですよ。ね、これが動きがこんなになっちゃうんで、ね、で、まず、お釜に米を入れます。で、お水を入れて洗います。シャカ、もう手首リラックスして、シャカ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 、こう。ね、これ今、外側じゃなくて、内側に回してください。シャカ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 。やってくださいね、やってくださいね。これ実際の、千葉道場稽古でも同じような形で教えてます。シャカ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 。もうやってもらってます。実際こうやってやってもらってます。はい、シャカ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 して、みたいな、ね。やってもらってます。こうですね。で、これが、ここで、まあ、両手で、じゃあ、大きい釜があって、じゃあ、入れて、手入れて、トントン、シャカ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 実際は小指、薬指、中指で相手の手とか相手の足を引っ掛けて受け流したりしますね。するので、スーッとこういう感じです。ヒューン、もうこう、もうぶっちゃけ手伸ばしたままこう回す感じです。回す感じです。これがちょっとずつ緩んでいきます。緩んでいきます。緩んでいきます。で、こう、ヒューンって動いていきます。まあ、こういう感じです。こういう感じです。こういう感じです。はい、どんどん動かしてみてください。はい、こうですね。そうですね、これが分かんなければ、ですね、今手首、じゃあもうある程度手首が硬くてもいいので、雑巾を持って、これベストキット、知ってる世代は、自分たち世代は知ってると思うんですけど、ベストキットの感じで、雑巾で壁を拭く感じ。こうですね。こうですね。こうですね。でも、まあ、このままだと、実際小指引っ掛けられないですね。相手の手とか足を。なので、まあ、感覚つかんだら、さらに柔らかく。柔らかく。ヒューンっていう感じですね。これが早く、リラックス、リラックス、リラックス。リラックスして。はい、どんどん回してください。どんどん回してください。どんどん回してください。はい、続けてください。ね。はい、やめ。で、まあ、今やってみて、うまく回せない人っていうのは、もう大体、もう見てなくても、大体想像つくんですけど、みんな、硬いんですよ、動きが。硬いもう力入ってるんですよ。ね。で、体にも力抜いてると思ってても力が入ってるんで、もう、こう、もう、ほんとこういう感じになってますね。こういう感じになっちゃいますね。だから、千葉道場の人たちには、みんな、道場生に言うのは、
究極的に力を抜いてください。だから究極的に力を抜いてって言っても、芯だけブッって入れておく感じなんですよ。芯だけブッって入れたら、もうあとダラーって感じです。うん、もう芯は入れてる感じなんですけど、もうダラーって感じです。うん、もうふにゃふにゃって感じです。ふにゃふにゃ。で、この感覚で回すと、究極的に力を抜いたまま回すとどういう感じになるかっていうと、ヒューいきますよ。こういって、これスピードを出すと、体が揺られるんですよ。こうやって。左右にこう揺れていきますね。ヒューってやって、左右に揺られます。もうどんどんやってみてください。ね。左右に自然と揺れるんですよ、ね。この揺れに合わせて上げる感じです。この揺れに合わせて、ね、まあ、わざとこうやって揺れるのもあれですけど、ね、まあ、実際の戦いの中では、すっ、ね、すっ、こう、まあ、こう入りますよね。今大げさにやると、わざと動かしていくと、すっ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 と、ね、すすすすーっと、ね、すすね、こう、左右の動きの中からの攻撃っていう感じになってきますね。なので、まず、力を抜いて、ね、もう、揺れに合わせてください。すーっと体を委ねてあげる。ひゅーっと体、わーっと振動させてあげる感じで、揺れに、体を委ねてあげます。はい、どんどんやっててください。やってください。どんどんやってください。スーッと。それに、さらにこういう重心移動を加えると、ヒューッとね、スッスッ動きになってきますね。スーッと、スッと、スッと、ね、重心移動とかをつけてあげると、出入りみたいな感じ、パパパッと引いたり、中に入ったりっていう動き、になっていきますので、どんどんリラックス。リラックス。はい、どんどん動かしてください。はい、やべえ。それができるようになると、ね、このゆらゆらっていう感覚ができるようになると、今度はそこからの攻撃になりますね。ヒュー、フッ、トン、ね、フッ、トン、ね、あ、ね、トン、ね、っていう攻撃。今ここでこう回してるのが、すーっとここに、ヒュッ、ここに来る感じです。ふっ、ね、ね、ヒュー、ふっ、ふっ、避けて、避けて、ヒュン、トン、トン、ヒュン、トン、ヒュー、トン、ふっ、トン、ね、ね、ポン、トン、トン、ね、こういう感じになってきますね。で、トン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 とこう揺れてくるから、ふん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 、こういう揺れに合わせちゃいます。え、ヒュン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 、自然とそれをもっと、あ、やばいと思えば引けばいいです。そう、もうちょい重心ちょっとやってあげれば、動きが、前後の動きがもうちょっと大きくなったり、あとは、まあ、距離感うまくですね。で、まあ、こっちもですね。ヒュー、フッ、フッ、トン、トントン、トントン、ヒュントン、フントン、ポン、ポン。だこう、それちょっと大きくですね。ヒュー、トントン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 、避けてトン、避けてトン。ね。こういう感じになります。どんどん一緒に動かしてみてください。トントン、パン、ヒュントン、トン、トン、パン、ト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 ン。どんどん動かしてください。トン、ね、こう動いてあげます。で、重心移動も使えたら使えてみてください。なおれ、今日は、ね、まあ、こっち回しやりましたけど、まあ、逆回りもですね、今逆回しも相手の蹴りとかこうキャッチしたりもするので、ね、あとは、まあね、逆回りだと相手の
パンチを外に弾、ね、外にちょっと弾いていったりですね。あとは、まあ、なんていうんですかね、こう、極真の試合とかだと反則になっちゃいますけど、受けながら首に一人でガーンってね、ね、受けながらですね、ね、パッと受けて、ちょっと回し込んで、ガーンって膝蹴りとか、ね、そういう首に引っ掛けたりですね、あとは、パッて、ね、外回し、パッてやるのは、相手の肘を、ふって取ったり、こう掴みに、ね、こう掴みに行ったりですね、こういう服とか、ね、手首を外側から、パッと、パッて、パッて取ったり、ね、っていうので、小さい動きっていうのは、ね、外側も、まあ、内側、外側、パッて、と、パッて、っていうのを使ったりするので、まあ、今日は内側やりましたけど、外側も回す練習しておいた方がいいです。じゃあ、今日の、10分トレーニング練習稽古、10分稽古終わりにします。お疲れ様でした。チャンネル登録もよろしくお願いします。